はい、皆さんこんにちは、ペソでございます。いきなりちょっと激しい攻撃を受けてますけど、ワルキューレの冒険のですね、8回目かなになりますね。で、今回はあの城に潜入する前にちょっとレベル上げをさせていただきました。で、経験値がね40万で、ゴールドがねものすごいことになってると思うんですけども、これはねあのちょっとある裏技をクジラさん抜けてた使いましてね、あのゴールドを増やす枠じゃないんですけど、裏技といいますかね、そちらの方をちょっと、あーなんか取っちゃった。で、あまりねちょっと大陸沿いに走ると、走るって言ったら変な言い方ですけど、あの行くとね、あのズールさん出てきちゃうんで、で、ずっとねフルタジア大陸の北の方に行きます。ちょっと夜になっちゃいそうですね。はい、北端まで来ました。ちょっとランプ使いましょうね。よいしょ。あ、ちょっと敵がねすごいうるさいですけど、ここでねちょっと投資の術を使ってみます。よいしょ、これかな。はい、出ました。 K マークって出ましたね。これが言ってたキララですね。じゃあ一旦ですね、宿屋ちょっと戻ってレベルこんな感じになりましたというのを見てから、その足でちょっとゾーナの城を行ってみようかなと思います。あー結構食らってるな、なんか。あー、前大陸沿い行きたくない。回復するんでね。はーい、ちょっと無視無視。ものすごいファイアボールの攻撃ですよね。わあ、ここまで上がってくるか。わあ、よいしょ、消しちゃいましょう。はい、こんな感じになりました。レベル16に上がりましてですね、602-282っていうところですね。はい、でなるべくね、魔力温存しながらといっても、もうキララあるんでね、よいしょ、余裕を持っていけるんじゃないかなと。で、エンディングもできたらお見せしたいと思っております。わー、タロスも出てきた。さあ、ここですね、上陸。で、ぐるーっと回ってですね、もう2、3回入ってるからずっとご覧になれてる方はお分かりだと思いますけども。で、レベル上げするためにですね、あの2、3回実は城の中潜入してます。よいしょ、これでロック開けて、おいしょ、はい、潜入。
もうできるだけね、温存しながら。よいしょ。あー、結構食らうな。で、ここの罠ですね。この辺を歩けば大丈夫。おう、はい、これ無視していきましょう。で、この上を行くと、よいしょ、あのちょうど宿屋のところに出てこれるんですね。なので、こっちから、あれ違ったかな。あ、行き止まりだ。もう一個上でしたね、ごめんなさい。ここです。おお、怖い怖い怖い。もうあの音が嫌ですね、ザッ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 っていう。で、あの宝箱はもう無視しちゃいます。よいしょ。あ、今の火炎切りできましたね、うまく。あ、全然避けれないよ。おお、ね、すごい経験値入るでしょ、城の中ですと。で、こっちだったっけな。ほい、あ、失敗した。あ、違うな、迷った。あれ、もう一個上でしたっけね。ああ、ここかな、罠あったの、この辺。ああ、そうですね。で、ここを渡りつつこっちへ、左へ下がっていく感じですね。どこやったかな。あー、そ、こんな感じですね。そろそろゾーダさんのいらっしゃるところかなと。あー、ここですね。まあ、こんだけ体力あれば多分ね、白騎士が出てきましたね。で、ゾーナさんがそろそろ出てこられるところですね。ここに来ました。あれ？あ、危ない。なかなか時の鍵落としてくれないですね。普通のキーは落とすんですけどね。よいしょ。使っちゃいましょう。はい。よいしょ。あー、うまいこといかないね。おい。
あ、落としたね。じゃあここでキララを使って、でこれを鍵穴に差し込みます。やっと出た。あー、びっくりした。はい、ということでですね、最後ちょっとレベル上げがね、まあサンダーを覚えてくれればね、だいぶ楽にはなると思うんですけど、まあ推奨としてはだいたいヒットポイント500前後で、マジックパワーが250ですね。ちょうどサンダー覚えるか覚えないかぐらいのね、どこら辺だと思うんですけどね。ちょっとその辺ね、まあ上手い人でしたらね、もうちょっと早いレベルでも全然いけるんでしょうけどね。キララさえあればもう全然早くいけるとは思いますけど、まあ普通にやればこんな感じですよというので、今回ちょっと攻略動画としてやってみました。で、次回ですね、ちょっといろいろ考えております。同じようなね、系統のアクションロールプレイングになるかどうかわかんないですけどね、その辺ちょっとそのままファミコンのやつを探してきてやるか、もしくは別のハードの分をやるか、まだちょっと決めかねてはおりますけども、またちょっと楽しみにしといていただければと思います。ではワルキューレの冒険、今回8回目で最終回という形になります。すいません、ちょっと配信のペースがね、途中止まってしまいまして、終わるまで時間かかってしまいましたけども、お許しいただきたいと思います。では今回はここまでにさせていただきます。ではさよなら。